花尾義郎の音楽魂。はい、こんにちは、金尾義郎です。1週間ご無沙汰しました。先週のですね、金曜日から九州行ってきました ね、本当にね、お世話になりました。まずはですね、金曜日、これどこだったろう、クルメですね。クルメその日がクルメで、翌日クルメもね、お世話になりました。クルメのね、これが、ファンキードッグ、お素敵な小屋でね。あ、高橋真子さん、どうも。どうも、おはようございます。こんにちは。こんにちは。よろしく。いや、素敵ですよ。もう、音がめちゃくちゃいいのよ。あ、本当。びっくりした。駅前にああいうのがあるって知らなくて。いいですね。僕、40年前、ディスコで歌ってたの、久留米の。それ、名前がファンキーだったんだけど。デビュー前、ファンキー。ファンキー、ね。ファンキーね、それで、そのお店はね、駅前のファンキー道具っていうね、いろいろお世話になりました。マスターはじめスタッフの皆さんありがとうございました。その時はね、川田のりひでくんギターで、中野茂くん、ハーモニカで行きましたね。翌日、博多、これは天神プレアです。これはまあ、ロックライブハウス、山本恭二さんとかよくやってるね、お店ですよね。はい、これもね、バンドでガツンとやりました。友情出演、諸岡健二君、はい、一緒にやりましたね。楽しいね、ひとときでした。その次は長崎行ったんですよね。長崎、佐世保、西の海、音楽祭というね、これたくさんの方たちがね、野外ステージでね、楽しませていただきました。その次の日はね、僕お袋の、施設で歌ったりなんかしたのね。あ、一日開けといたんだけど、兄がね、お前相手じゃないか、お前歌わんかって言われて。で、おふくろに、おふくろがね、脳梗塞で倒れてたんだけど、右が使えなくて、でもね、右でスプーンでね、リハビリして。リハビリの成果が出てきた。そうそう、ね、食事してたんですよ。びっくりして、僕のことも思い出しましてですね。素晴らしい。もう喋ることはできないんですけど、うなずいてくれてね、金尾義郎場合知っとうねって言ったら、うなずいて笑って手を合わせてくれましたけどね。で、その次、じゃあ最終日は野方、これザバーっていうジャズバーですね。大野由里さんとかもね、向こう行った時にやられて場所ですね。まあ、いろいろね、九州お世話になりました。ということでですね、ちょっと長くなりましたが、本日のね、素敵なゲストを、まこさんも以前からね、もう私お世話になりっぱなしでね、石田さんたちにはね。あ、そうなので、まこさんがほら歌ってる素敵な歌があったじゃない、はい、その作者の方ですね。作者ですよ。オリジナルはこちらです。石田敏和さん、こんにちは。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。あとギターのね、佐野元康さんですね。どうもよろしくお願いいたします。いかがですか、このラジオっていうのは。これ生放送ですから、はいはい、もう失敗したらそのまんまね、そうですね、流れちゃう。僕なんかね、でもね、もう失敗だらけの人生なんですよ。人生もう失敗して生きてきましたから、だから、あんまりなんていうかな、最近こう、緊張しなくなりましたよね。最初の頃僕も喋るのすごく苦手で、なんかね、アナウンサーじゃないし、もともとやっぱりパーソナルとしてね、自分がいさせていただけるっていうことがね、すごく喜びに感じますけどもですね。まずね、この 3G ルーラーっていうバンドを組まれてるんですよね。はい。これはどれぐらいになりましょうか。バンドはですね、今の 3G ルーラーの形になってからはまだ2年ぐらいですね。はいはいはい。もともと、そうですね、僕が上京した時に、はいはい、組んでたバンドなんです、ね。どちらですか、お国は。名古屋です。あ、そうでしたか。へえ、そうですか。それで、佐野さんとの出会いっていうのは、はい、ナンパした感じですね。他のバンドで聴いてたのを見に。佐野さんはずっと東京でやられてたんですか。はい、僕東京で、練馬育ち生まれです。あ、そうなんですか。はい、ね、そういうなんかちょっと男っ
臭いというかね、そうですね、素敵なね歌に誠さんが惚れてこう、ね、いやいやいや今日忘れてた、松下俊美さんがいました後ろの方に、ごめんなさい、ごめんなさい、こんにちは、どうもどうも、おはようございます、すいません忘れてたのか言ったら、そうそう、いやいやいや、あのね、あ、よろしくお願いいたします、ね、ということでね、このゲストの 3G ルーラーの CD の中から1曲ご紹介いたしましょうか、曲目は何になりましょうか、Feel So Blues、Feel So Blues、
はい、ということでですね、失礼しました、今写真これ素晴らしい、もうロックじゃないですか、バリバリのね、素晴らしいよね、これね。これは何人編成になりましょうかね、今6人でやってます。6人編成、はい、ギターベース、そうですね、ドラム、ドラム、キーボードサックス、キーボードサックス、バッチリですよね、かっこいい感じですよね、うん、でもなんか石田さんの歌詞って僕こうしっかりまだ見させていただいてはないんですけども、はい、誠さんとか歌ってる感じを聞くとちょっとロマンチックな部分ありますよねそれがねいいよね、なんかね、奥さんっていうね、いやいや、なんていうかな、こうすごいロマンチストじゃないかなっていう気がしますよね、なんか、まあ単にほら割といろんなロックバンドが、まあ、いるけども、そのロックバンドで往々にしてなんかもう吐き捨てるようなことばっかり言ってるじゃん、はいはい、そればっかりじゃんね吐き捨てる、うん、なんか昔あった結構もうなんかそう、うん、そうあったのよ、そういうなんかそればっかりじゃもうしょうがないしさみたいなところはありますけどもですね、ということで今日はスリーゼールーラーの、お二人、お招きしておりますけどもですね、今日はもう生演奏で ね、なんかねやっていただこうかなとか思いますけどもですね、お便りから、いやその後にしようか、後にしようか、あ、ちょっと今ご紹介しようか、うん、お便りちょっと、はい、ちょっとそっちに行っちゃったんじゃないか、はいはいはい、松下俊美方からお便り、はい、ミキさんからいただきました、はいはい、皆さん博多ですね、博多のミキさん、はい、皆さんこんにちは、はい、ある方のライブ以来、うん、ライブの熱気のような熱い日々が続いている博多です。ある方カナオさんのことでしょうねいやいやいや、ね、もうね、はい、スリージールーラーの石田さんに佐野さんようこそ、はじめまして、石田さんの歌は、うん、誠さんが夢のかけらや、うん、もう一度抱きしめたい、うん、など、素敵な曲をカバーされているので存じていましたが、うん、今回ご出演にあたって動画を拝見しました、うん、バンドとしてサックスとギターのユニゾンとか、うん、華やかでいながら、うん、やばそうな雰囲気もあり、うん、非常に魅力的ですね、うん、だいたいバンドメーカーからしても失礼ながら下世話な感じがロックしてますもんね、かっこ笑い、うん、佐野さんはお名前が3文字まで、はい、オイラの大学の OB でもあるミュージシャンと一緒だから、はい、さっき言ってた、ね、あの方です ね、いじられたりされるかもしれません、はい、思ったりもしました、はい、で今日はカナオさんに誠さん、はい、そしてとしみさんという最高のトリオと一緒に最高の時間をお過ごしくださいね。さて、カナオさん、はい、今回の休職期間本当にお疲れ様でした。お疲れ様でした、各地でみんな盛り上げまくった、ご連ちゃんだけど行く前に俺熱出しちゃって、うん、その前日に熱も出たんだけど、まあ、一応下がったんですけど、でも一発目久留米でもう声がもう枯れた、もう割れたから、ね、ごめん、割れた、そういう時ってのはものすごく孤独になるよね。あ、でも大体一晩寝たらもうすぐ戻るんだけど、そういう割れた、風邪の時ってなんかちょっと長引くんですよね、はい、そういうボーカリストってそういう経験ないですか？あります、いつも僕最初から割れてるんでねえいや、ね、そういう時ってボーカリストものすごく孤独になりますよね。周りはね、もう一生懸命ね、楽しみにして待ってくれてるじゃん、はい、でもね、なんとかね、5日間、歌いましたね。母のとこはもうマイク なしでね、歌わせていただいて、うちの兄なんかね、お前もうなんかがなるからよって言うわけ。でも、軽く歌えよ、軽くって言うんだけど、俺の歌って軽く歌えないもの。ギリギリのところのキーでやってるから。じゃあ、キーちょっと下げてやりますかっていう感じじゃね、ないので。はい、すいません。そういうことありましたけど、はい、天神のプレアデスで、オイラも楽しませていただきました、はいはい、中でもちょうど30年前のシングル、うん、ほぼその時のメンバーの方々とされた Still I Love You は、うん、なんかなし、うん、なんかなし、うん、感動しかなかったです。なんかなしっていうのはね、何にもない、違う違う違う何にもないって、どうしてもとかさ、うん、本当にとか、なんかなしっていうのよ、博多弁でね、うん、最高の褒め言葉、あ
全体としては、カナオさんの伝え力にまた感動したし、うん、メンバーの皆さん、特にギターの川田さんとの息がやっぱり、うん、昨年から何度もされてるだけあって、うんうん、さらに良かったです。はい。モロケンさんも最高でした。モロカ君がね、僕、カナオヨシロの歌作って歌ったからね、その場で。どういうこと？いや、自分の歌に合わせてさ、俺を盛り上げるために、ギター一本で歌ってくれたのよ。あらまあ、それも最高だったね。だからそうなんだ、パフォーマンスとしてやっぱモロケンってすごいなとか思っちゃって、うん、かっこいいしね、うん、うん、そのまま2人でまた長崎でやったんですけど、うん、で長崎は彼の出身地なので、うん、まあ、地元っていうことで、まあ、僕が先にやらせていただいてみたいな感じで、福岡の時はね、うん、1人でこうやってくれたんだけども、すごかったねやっぱりモロキン、うん、モロキン、モロキンデュオ、魂っていうことになりますね。ちょっと危ないよね。なんでモロキン、魂っていうね。ちょっとあれだけ。そうそうそう、はいはい。個人的には、はい、ついにチャーリー佐藤さんとお会いできたのも嬉しかったです。東京からもね、はい、見に来ていただいて、ここのラジオ、今日もファックス来てますけどもね、チャーリー佐藤さんね、いらしていただきました、はい。ありがとうございます。ハイセンスカナオのご次男が古町に凱旋したライブも見たかった。ああ、農方にね、最後行きましたけども。ハイセンスカナオね、カナオさんのお店、ね。僕のね、お店の名前。もともとね、僕のお店はね、100年ぐらいやってたんですよ。100年っていうか、まあ、7、80年。ハイセンスカナオね、ブティックでしょ。最初は、うん、最初は違うのよ。うん、じいさんがカナオ清三郎って言うんですよ。僕はカナオ吉郎ですけど。で、カナオ清三郎商店っていうね。あ、昔そういうのね。商店だったのよね。中川一郎商店とかね、うん、そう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 、でその後お袋とかの代になって、洋服を扱ってたり、お袋のデザインとかやってたんで、うん、それでハイセンスカナオになった。ハイセンスなんか今言わないよね。カナオだよね。うん、下のオなんですよ。オじゃなくて、ひらがなでね、カナオってね、どこまで行った、うん、また次が待ち遠しくなりました、うん、次こそは全部体験したいです、うん、リクエスト、うん、3G ルーラーの皆さん、はい、個人的にギターはリズム楽器だっていう再確認できたフィルソブルー、はい、今やね、はい、CD で流しました。黒々しいゴールデンウィークとか、黒々しいってどういうんだろう、ゴールデンウィークとか、はい、最高だけど何でも OK です。お好きな曲を目いっぱい楽しんでください。はい、誠さんとの共演も楽しみです。はい、はい、はい。カナオさんはもう、うん、今回は選びきらんとです、うん。とにかく何でも感動できる自信があるので。はい、ありがとう。BS、東京自由学院の卒業生の方ともお会いできましたが、モロケン。そうそう、僕とモロカ君っていうのは、東京自由学院でボーカルの講師やってたんですよね。うん、で、桑名正宏さんとかが、まあ、いて、うん、まあ、桑名さんは亡くなったんだけども、はい、その時、まあ、だから、10年ぐらい、諸岡健二君と僕とあと王道坊主っていうバンドの中村義人君で、義人君が いたんですよ。まあちゃんとした僕らの先生他にいますよ。ちゃんとした、いや九州サンバカトリオって言われてあそっか、最年九州、ね、やっぱりほらみんな学校辞めた子たちとかだから、んなんか普通ではね、つまんないというか、逆に僕らはそういう子たちと接することがそんなに苦じゃないわけですよね。うん、だからやっぱ本気で接して楽しい学園生活。今はだからもう30近いんじゃないかな、最初の生徒が。ああ、30歳。うん、30近いと、もううちの娘と同じぐらいなんで。で、宮崎からね、その生徒も来てくれてて、女の子ね、ゆうこって言った。名前言っちゃっていいですか。そう、ゆうこ来てくれて、ありがとうね、ゆうこ。ゆうこ。ね、愛してるぜ。モロケンさんや、カナオさんとの関係性がすごく近く、うん、本当に素敵な学校なんだなと思わせてもらいました。カナオさんのご学友の方に、あの時の司会のって覚えていただけて嬉しかったです。うん、ああ、はいはいはい、司会も ね、前されたんですよね、ミキさんがね。ミキさんありがとうございました。うん、ありがとう、いろいろね、お世話になりました。ありがとう。ということで、早速ね、今日はね、はい、生演奏でね、行きたいと思うんですが、何からいきましょう。夢のかけらからいきますか。そうですね、夢のかけら。いやー、この夢のかけらがいい曲なんだよ、これまたね。うん、行きましょうか。夢のかけら。疲れた。
だあった温めて、いつの間にか眠りついてたのさ、汚れたままで嘘吹いて生きてくのはもう無理になり始めたよ、それしかできない俺だから、君も黙って聞いてくれた。悲しい時をほんの少し見させておくれ、たった一つの擦り切れた夢のかけらを、苦しい時を心配することなんてないさ、きっと二人同じ夢を見るから、そんな時はオルゴールの蓋を静かに開けるのさ、笑え
はい、イエーイ、ありがとうございます、素晴らしい夢のかけらっていうね、3G ルーラーのですねお二人、これあのこれはいつ頃作った歌になりましょうかね。これはですね、19の時に、19歳なんですか、はい、そう19ですか、はい、19歳で、僕もだからその頃歌を作ってあの妻恋とか結構行きましたね。あのなんか福岡ね、福岡大会とかでほらあの決勝に残ると妻恋に行けたじゃないですかね、はい、ヤマハのねなんか、はい、あのポップコンかなんかでね出たことありましたけど、大体それぐらいにみんな作るんですか、ね、曲ね。そうですね、これ実はね、うん、僕は作詞じゃないんですよね。ほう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 、そうなんですか。そう、うん、あそうなんですか、うん、あのね、まあ、ちょっと手を加えて、うんうん、あのまあその、うん、バンドで、うんうん、演奏できるような形にしたんですけど、もともとはこれちょっとあのミュージカルの劇中歌で、ね、ああそうなんですか、脚本書いた、あの脚本家の人が書いた、脚本家っていうのはまあその友達なんですけど、誰誰が来てるけどあ、入って入って入って、あれ俺気がつかなかった、こっちなんか反射して中入って中入って、ちょちょちょ、いやいいいい、ちょっとあのこっち入って、はいはいはい、あの失礼しました、生放送中なんか誰って部屋に遊びに来てみたいな感じでね、あの言ってしまいましたけどもね。あ、お清水佳代子さん、どうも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 、ご無沙汰しております。座ってください座ってください、ありがとうございます、どうもどうも、あのお疲れ様です。特殊な生地で作った、うん、何、冷たい、うん、たい焼き、たい焼き、ああ、たい焼き入りましたみたいなね。ありがとうございます。すごいですね今日ね。清水佳代子さんね、あのここでもね、あのいろいろご紹介しましたけど、もうすごくどうぞお座りください。で、あのなんか交通事故でに遭われて、あのそうちょっとこれね何回もご紹介しましたけども、立体駐車場から車ごと転落されたの。でレスキュー隊に助けられて。今があるんですよ、うん、このラジオのおかげでしょ、そんなことない、不死身です。いやでもね本当にね、あのその頃からね僕知り合いましてですね、あの大変なね、あのあばら6本折れてて、それとか足もね大変な事故だったんですけども、こうやって元気にね、あの訪ねてまた来ていらっしゃるってことはね、ありがたいですよ。あの、本当にこう、ね、今年10、ありがたい焼き行きましたからね。あの、これ、成金まんじゅうってね、あの、いい歌の後に成金まんじゅうの話したらもう怒られるかもしれない。これほら、これ1個なのよ。すごいですね。すごい。これ、能型メーカー。篠宮の成金まんじゅう、あおってね、コマーシャルを僕がしようかなとか思うけど、これ1個なんですよ。これどうやって食べるんだろうね、これ1個もらって。どうよこの成金ね、これもいただきました、お土産でね、後でみんなでね、はい、あの分けたいと思いますよ。これいろいろありますね、後で食べましょう。ということでですね、今日は 3G ルーラーのですね、話が途中だったんで、あ途中だったね、いい感じの話を聞こうと夢のかけらの劇中歌だっていう、そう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 、すいません、実はね、うん、作詞したのはね、うん、あの今ちょっとあのミステリー作家でね、うん、あの売れっ子のミステリー作家になっちゃったんですけど、へあの薬丸岳さんって言って、うん、あそうなんですか、あの江戸川乱歩賞取って、うん今ドラマスタッフされたりとか、うんうん、であのベストセラーに向けてるような、うん、そういうことなんですかね。そうそう、彼が書いて僕はまあ音楽担当ってこと で、うん、で2人でまあミュージカル作ろうって、ね、活動してた時期があって、その頃から、はい、知っててね、はい、あそうなんですか。最近全然ちょっと疎遠になって連絡取れてないんですけど、そうそう僕もね、あの中渕剛君とかとよくあの遊びに学生時代行ってましたけどね、最近ちょっと疎遠になっちゃってね、なんかトゲトゲしいこと言うね。僕はまあね、あの相変わらずねダラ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 してますけどもですね、まあそういうことで夢のかけらでしたけどもですね、はいはい、今後のライブ予定とかっていうのはありますか。それなんかライブはですね、うん、次何日だっけ4月の、うん28日、28日、はい、誠さんと一緒に
やらせて、はい、湯島のファビュラスギターズっていうところ、今月の23日、28日ですね、はあはあはい、ゴールデンウィークの始まりですね。28日ね、八代さんのところで、ね、はい、はい、ね、いいよな、あそこもね、いいですね、うん、ぜひよろしかったらね、はい、でいいじゃないですか、これね、一緒に遊びましょう。で、まこさん、まこさん、それで、なんかまこさんはギターで入るの？あのね、うん、もちろんそ他のバンドお邪魔するかもしれませんが、トリオで一つやってるのがあって、うんうんうん、あ、まこちゃんのバンド、うん、はい、ああそう、20年前っていうかね、うんうん、セッションですね。あ、そうか、そういうこと、はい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 、やってます。ほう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 、うん、じゃあ楽しみですね、これ28日ね、はい、楽しみにしておきましょう。で、なんかさっきの紙なかった、あ、俺なんかファックス来てたね、ちょっと待ってください、ご紹介しましょう。これチャーリー佐藤さんからですね、はい、カナオ吉郎さん、投げ銭 FM 音中、カナオさん、誠さん、松下さん、キキさん、山田さん、こんにちは、こんにちは、暖かい日でございますねっていうね、カナオさん、九州弾丸ツアー本当にお疲れ様でしたっていうね、天神のライブは本当に楽しかったです、うん、連れも喜んでいましたっていうね、いうことですね、リクエストは筑豊ブルースです、よろしくお願いいたします、はい、本当にお疲れ様でした、チャーリー佐藤さんね、今日は、1万5000円ということに なりましょうかね、これね、ちょっと寂しい感じになりましたか、ありがとうございます。本当にね、チャーリーさんはね、わざわざね、東京から見に来てくれました。なんかやっぱ心強いですよね。それで福岡とか帰ったら元そのバンドをやってた連中がね、集まってくれるんですよ。いいですね。だからなんかね、そのバンドの絆というかね、うん、そういうのがね、すごく僕はもう再確認しましたよね。まあちょっといやいやながらやるんですけど、みんなはでもね、なんかね、やってたら昔に戻るんですよね。もうライブの途中とかにね、息がちょっとずつ会ってきたりとかね、懐かしい気持ちがしますけども、はい、ドラムのやつとかもうあれ、久富っていうんだけど、久富くんなんか僕の背中を見るのは本当に久しぶりだねとか言って、見ながら叩くのがね、あ、うん、そういう、うん、そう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 、はい、なんかね、いいね、うん、はい、そういう感じでね、やってやりましたけどもですね、曲をね、どうしましょうか、やりましょうか、やりますか、ね、うん、はい、どんどんやりましょう、やりましょう、曲はこれもね、私がカバーさせていただいております。あ、この曲もそうなの、うん、もう一度抱きしめたいという曲でしょ。これはね、もっと私が歌うより熱い感じですよね。そうそうそう、あ、知ってる、知ってる、うちの奥さんに熱苦しいって言われてます。そうかな、そんな熱い感じかね。いや、石田君が歌うとそうなる、そうなる、そうなる、そういうことね、うんうん、じゃあそれをやってみましょうか。もう一度抱きしめたい、はい、we'll be right back.
すぐ伝えたい君をもう一度抱きしめたい。ということで、もう一度抱きしめたいというね、これロマンチックな曲じゃないですか。これ、ね、これ詩は、これは僕が書いてますよね。ね、うん、素晴らしいですね。ありがとうございます。真子さんあれなの、どういうあのいきさつで出会ったんですか。あ、お二人。うん。なんかさ、ちょっと接点どうなの。いや、あのセッションですね。セッションか、うん、そうなんだ。セッションとか、あとあの前、ま、やってた 3G の前にやってたバンドのギタリストが、うんうんうん、ギタリストが、はいはい、あのなんだろう、石井幹事さんの弟子で。あ、そうか、そういうことなんだ。そこだ。誠さんとだから2人で、うんうんうん、あの、うん、やってますよね。そうですね。なんだっけ、幹事さんとやってるユニット、マコカン。あ、そう、マコカンですか。そう、それを見に行って、で、あとたまたま僕が、あの、また、うん、あの、違うバンドでソウルを歌ってたんですけど、うんうん、そこのリズム隊の2人が、うんうん、まあ、今、高橋誠プロジェクトって言って、誠、うん、さんと一緒にやってるんですけど。そう、昔ね、あの、うん、スティーブ・ガードナーっていう、ね、ブルースマンのバックを3人でやってたことがあって、うん、それが今、また、また、ね、そう、僕のソウルの、バンドでやったリズム隊が誠さんともやってたっていう、うん、ダブルのこういう、ね、うん、そういう、だから結構いろんな接点があったんですね。そうですね、うん、そういうことね、はい、ははは。いや、ね、こう楽しみですけども、うん、まあ、いろんな誠ちゃんもいろんな人とつながりがねあるからね、うん、いろいろあの、ね、やって、はい、いろんなことやってますよね。そうですね。松下さん、なんかもうあれあれはない、ファックスは、ファックスはもうないと思います。あ、本当、はい、そうかそうか、ということでね、あ、ちょっと僕のねスケジュールご紹介しますが、出ましたね、急にですけども4月21日に、福島、福島行くの、福島行きます。21日ぷかぷかの、11周年記念ちょっと顔出します。いい、で22日はねシークレットライブで、シークレットライブでラジオで言ってるからぷかぷかシークレットライブだよねこれね。これはねさっきちょっと連絡ありました。で5月4日はフラットンカンティーナ、これ赤坂のフラットンカンティーナ、これはバンドでね、あのやらせていただきます、ね、福岡から三和さんとね、りょうさんというね、あの2人のユニットが来ます。5月8日、相模大のアコパ、これはうん、これは一人でやります、うん、5月10日これブルームードの菊田俊介さんのライブで、あのこれゲストでコーラス、おやった、これブルースカンパニーの CD 発売記念ということで、本セクションどちらですかね、園山さんとかね、村上光陽、斉藤美希夫、その3人の本セクションと僕らのコーラスが入って、まあ、うん、ラブラブラブをやると、ブルースカンパニーとね一緒にやります。ラップの子もいるんです、うん、ラップも入ってるんでね、はい、中に、うん、ラップの歌の、それでちょっとにぎにぎしくなると思いますけどね、はい、ということで、
5月10日これは汐留ブルームード、これはちょっとね、あの ちょこっと、うん、ちょこっと入ります。ですね、これもお楽しみいただきたいと思います。北俊介さんもまたねラジオに、27日ですね、これマイク使った方がいいですね、27日というのですね、はい、ということでですね、そんなかそんなこんなで5月19日はクラブドクター、これまあちょっとバンドでやります。まあ、ざっと言うと5月20日、これはマコさんとかと一緒ですね、横須賀の、YTY、うん、これ映画館、元映画館でね、うんうん、やりますね、はい、横須賀、音楽魂ということでね、はい、初めての、ヤンガーダンエスタで YTY、はい、であと5月26日は湘南台でしょうということでね、はい、でまたご紹介したいと思います、よろしくお願いいたしますというね、以上です。3人でやる、あそうだ、それは、ね、いつよ、5月の27日、27日の赤坂のジーズバーで3人でこの携帯でやりますよ。アコースティックでやる、はい、ケンちゃんとね、そしたらとアンプラグ3人でアンプラグ、はい、この状態です、ね、この状態、赤坂ジーズバー、はい、うんうんうん、それも楽しみね、はい、うん、赤坂ジーズバー、ということでね、どうしようか、俺が歌うかな、俺が歌う、うん、いやさっきリクエスト来てたね、なんかチクホブルースやるかな、チクホブルースやる、うん、こんなんでわかる。いい、はい、はい、ちょこっと一曲歌ってあと締めてもらおうかな、ね、それでいいよね、そうだね、いい感じでさっきの問題なし、問題なしですか。こんなんチクホブルースいきますか、じゃあ清水佳代子さんのリクエストにお答えさん、いきますか、もう声がガラガラですけどいきますか、ワン・ツー・スリー。朝のない夜はない、叶わない夢はない、いつもそう信じて生きてきた、絶望のどん底からいつか日が差し込むさ、いつもそう信じて生きてきた、人たちも手を握る悲願のさ、いつもそう信じて生きてきた、悲しみの後に喜びを手に入れる、いつもそう信じてここまで来た、I know
ちょっと暑苦しい感じになりました。チャーリー佐藤さんのリクエストにお答えしました筑豊ブルースというね、これマイクはないからあれだよね、うかつにしてたらコーラスコーラスとか言いながら歌ってるのね俺忙しい感じになりましたね。ちょっと早かったですけど、ということでね、今日は 3G ルーラーの2人ですね、という感じでですね、最後にちょっと締めていただきたいと思いますから、ね、これもともとあれですか、どういう R&B とかロックとかっていろいろあるじゃないですか、はい、どういうあれが好きなんですかね。僕はもともとフォークソングなんですけど、 あのね、まあ、黒人音楽ルーツっていう、まあ、ブルースソウル、うん、その辺が、まあ、ベースになった感じなんだけど、うん、まあ、バンド自体今やってるのはゴリゴリのロックなんですけどね、はいはいはい、うん、かっこいいですよ、ライブ、うん、ぜひ ね来ていただきたいですよ ね、 ね、いやちょっとリズムのある感じの曲をバラード2曲ね今ご紹介しましたけども、はい、行ってみましょうか。はい、タイトルはこれなんでしょうかね。 Let's try again ですね。 Let's try again, Let's try again. 1, 2, 3. 追いつけて負けつけて
ありがとうございます。Let's Try Again っていうね、曲でしたけどもですね、今日は 3G ルーラーのですね、お二人。ね、3D ルーラーの二人、いや、写真撮って、俺バッテリーないから今日写真撮れないよな。あれ、これでね、今、キキさんが撮っていただいてる、まあ、ダイレクトな音源と、あと、映像と、うん、それとあと、別にですね、ラジオの音源を、YouTube とかに上げてるんで、まあ、それは写真と音源、ラジオ音源ということでね、お楽しみいただきたいと思います。いかがでしたか、今日、ラジオは。独特の緊張感が見せないですね。これ、ね、これなんかでも楽しいでしょ。これ何週かこう ね, ね、いきなり訪ねてくる人もいますし ね, ね、差し入れいただいてですね。本当にね、これね、すごい、たい焼き食べたの？食べちゃった。生放送中さ、こっち汗かいて歌ってんのによく食べるよね。マジで？もう食べた。なんだよ、その食べたんだ。あ、本当これ冷たいたい焼きね。あ、アイスではない。アイス。本当だ、これ生クリーム。ちょちょちょ、生放送中。ということでですね、ちょっと時間がありますんで、山田さんにちょっとこれ一番最後の4曲を聴きながらお別れしますかね。3D ルーラーのね、曲奇跡を呼び起こそうっていうね、曲を聴きながらお別れしたいと思います。よろしくございましょうか。ということでね、ちょっとね、これ生放送のね、全然いいとこじゃないんですけど、OK だったらね、言ってください。急にね、僕、振りますからね。油断しちゃダメですよ、山さん。今日ライブやるんだ。あ、どこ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 、それ言って言って。池尻大橋、チャド。あ、チャド。あ、今日は誰と？今日は、誰だっけ？誰だっけって、もう誰と。太田二郎さんかな。あ、二郎さんにさ、言っといて、今度ラジオ来てって。あ、いいよ。ね、二郎さんちょうどね、金曜日が教えの日だったんで、前。あ、そうなの？いや、木曜日が、木曜日。そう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 。金曜日だから、また連絡するわ。うん。何？はい、ということでね、僕の宣伝はもうあんまりないですが、お二人の宣伝はないですか？お二人のね、どんな形でこう、あれですか、今後、やられる。今ね、ちょうど、うん、まあ、うん、レコーディングしてるんですけど、あ、うん、それが仕上がったらまたちょっと ね、レコーディング。あ、ほんと、レコ発ライブみたいな。レコ発ライブな、はい、でもちょっと入れに行こう。ね、いいね。あ、そう、誠さんに一曲ね、あ、ほんと弾いてもらうことも。あ、そうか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 。僕はちょっと、コーラスもあんまり下手で、ダメなんですけどね。でも、この間やったら楽しかったコーラス。うん、しゅんちゃんのコーラスね、やらせていただきました。ということでね、今聞こえてますが、このタイトルはこれいい感じですよ、ブルージーな、ね、奇跡を呼び起こそうっていうね、うん、大好きだね、もう、いいね。ということで、今後のゲストをね、この聞きながらちょっとご紹介させていただきましょう。ですね、これがですね、4月27日、これ、シュン・キクタ、菊田俊介さんですね、ブルースカンパニーの CD 発売記念ということでね、5月の4日、これは三和リョウという、博多からね、クラシックブルースのデュオですね、それが来ます。それで5月の11日、大久保初夏ちゃん。ね、大久保初夏さん、ね、何急にやる気出すんだよ。俺が苦しいからって言って、そりゃそうだね、自分もさ、初夏ちゃんも会いたいよね、なんか涼しくなるでしょ、あの顔見てたら。最近全然会ってないからね。本当、大久保初夏さんですよ。それでね、5月の25日、これ生田圭太郎さん、久しぶりに会います。生田圭太郎さんね、僕はちょっとね、会いたいのよね。6月1日丸1、これも楽しみにしてください。ロックンロールボーカリストですね、はい。ということで、続々とね、ゲストも決まっております。今日は本当にありがとうございました。3G ルーラーのですね、今日はお二人、石田敏和さん、
佐野元康さんですね、ありがとうございます。また、ね、お会いできることを楽しみにしておりますね、ということで高島さんありがとうございました。松井さん、としみさん、動画の菊さんもありがとうございました。また来週お会いいたしましょう。 See you next time.